おはようございます。私たちの測定筋膜炎日記です。今競技場に来ております。最近10日間くらいは継続して練習ができているので、今日くらいからちょっとポイント練習というかスピードを上げて練習しようかなと思ってきてます。特にメニューとか決めていないんですけど、 1000m 3本くらいですかね。どれくらい出るんだろうな。この前ちょっと 1000m を怪我明けにやった時、3分25秒とかもう全力でそのぐらいだったので、ちょっと落として3分40とか30くらいで何本か走ってちょっとずつ体力を戻したらいいなと思っております。今日すごいいい天気でコンディションはバッチリだと思います。今日土曜日で競技場があんまり空いてなくてですね、ここも午後からしか使えなくて、今会場と同時に来たんですけど、空いてるのかなと思ったら、某大学さんがこれからちょっとポイント練習をやるみたいな感じになってて、邪魔にならないように練習したいと思います。こんな風に今ウォーミングアップをしております。様子見ながら体にちょっと肺にちょっと刺激を入れるような感じでいきたいと思います。結構暑いですね。日差しが。ここから先はアクションカムの映像でよろしくお願いします。久しぶりにベイパーフライを履きます。すごい久しぶりのベイパーフライに感動しております。久しぶりにこのカメラを使って走ります。めちゃくちゃいい天気になってきましたね。さあどれくらいで走れるのか、カメラに映ってるかわかんないんですけど、1レーンが混んでてちょっと気をつけながら走りたいと思います。ちょっと本当ランナー多いんで気をつけながら走りたいと思います。とりあえず 1000m 1本行きたいと思います。あの集団が行ったら行きます。10です。3分30くらいで行こうと思います。前は多分並走かな。77です。81です。多
っと20くらいですね。終わりました。3分20くらいですね。なんか600くらいまでは体は楽なんですけど、そこ過ぎると一気に痺れますね。まあ、練習してないからこのくらいがちょうどいいかなっていう、感じです。2本目行きたいと思います。ウォークで繋いでいきます。2本目どれくらいで行こうかな、まあ、ちょっと体に任せてしてみたいと思います。結構なんかオールアウトした感がもう体にはあります。体が重いですね。なんか柔軟性が落ちてる気がします。80秒。600通過が2分1なのでほぼイーブンです。はい、いいですね。41。タップが落ちてる。4とか3くらいですね。痛くはないんですけど、ちょっと無理すると怖いので 1000m はこの辺にして、200か400くらい流しを最後入れてキリッと終わりたいと思います。とりあえず200をいきます。じゃあ200いきます。今 200m を1本走ったんですけど、股関節が硬くなってますね。なんだろうな、まあ、こういう大きい動きとかをしていなかったからっていうのもあると思うんですけど、朝6時にご飯を食べて今1時なんで、1時2時か7時間くらい何も食べてない状態です。お腹も減ってきたな。よし、集中して
2本目頑張ります。あ、明日世田谷ハーフか、だから調整かな。はい、とりあえずこれ3本目やって終わります。なんかこう痛みがあるわけではないんですけど、うまく動かないっていう感じですね。力がなんか伝えたい場所に伝わらないみたいな感じがあるので、この違和感をちょっとどうにかしたいな。まあちょっとそこを意識しながら3本目を走ります。よーい、はい。はい、練習終わり。はい、ポイント練習終わりました。10002本やって3分20と23くらいですね。でその後そのまま200を3本流し入れて、だいたい34秒とか35秒くらいです。自分の中では上出来かなっていう感じですね。なんか600過ぎて一気にきつくなってくるっていう感じがあるので、まあ、そこはおいおい体力を戻していければなという感じです。怪我なく無事に練習を終えられたので、今日は OK かなという感じです。そうですね、しっかりこの後もケアをして、明日の朝起きたら足痛いみたいなことにならないよう気をつけたいと思います。なんか体がこう動かないっていうのが、なんかきつさよりもなんか柔軟性が落ちてるっていうんですか、なんか体が硬くなって動けないみたいな感じが結構あるので、まあそれはストレッチなのかわからないですけど、ちょっとそのあたりをやっていきながら回復、違うな、戻していきたいと思います。というわけで今日の動画は、久しぶりにポイント練習をやってみたという動画でした。それではまた次回の動画でお会いしましょう。では最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。Twitter では日々の練習、食事などについて発信しています。よろしくお願いいたします。